どうしてドリルしちゃった。まあいいんだけどさ、ちょっと早かったよ、さくらちゃんドリルしたの。引っ張ってるからいいか。はい、ご苦労さん。いいよ。もうあんた今ドリルしたからいいよ。はい、来て。よいしょ。ちょっと待って。じゃあ、これドリル。よーし、よーし、ドリルだ。よーし、成功、大成功。さすが。よし、よし。なんか夢中になってる。お水ペロペロして。